どうも、りょうぽんたんゲーム実況のりょうです。ですね、これから前回の続きの、ちょっと洞窟探検をしようかなと思ったんですけど、ちょっとですね、もうちょっと自分という人間がですね、ちょっとね、恥ずかしくなってしまってですね、ちょっとこちらのコメントをご覧ください。そうなんですよ。前回の時にちょっと溺れてた村人がいると思うんですけど、もうちょっと洞窟を探すのに必死で、もうちょっと給油するのを忘れてしまったんですよ。そんな中、ちょっとこんなコメントを、心優しいコメントをいただいたので、ちょっと洞窟探検なんかしてる場合じゃないと、もうこれからちょっと真っ先に村人の救助に向かおうと思います。あ、そういえば大丈夫か、夜じゃない、あ、夜だ、そうだ、前回定期的に寝るって言ってたのに忘れてた、やばい、大丈夫かな、ちょっと本当に急いで救助に向かわないと。なんてひどいことをしてしまったんだ。ちょっと待ってて、大村人、もうこれから全力で向かうからね、ちょっと待ってね、急げ急げ急げ、ちょっとしゃべるで、急いで、大丈夫かな、こっちだよね、急げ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 、ああ大丈夫かな、いるかな、いた、本当にごめんよ、今救出するからね、ちょっと待って、これ土とかで階段作った方がいいかな、こっちから来るんだ村人、今助けてあげるからね、こっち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 、頑張れ頑張れ、こっちだ、そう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 、もうちょっともうちょっと、そこから登れる？はいはい、お、ああよかった、 ごめんよ本当に、もうちょっと洞窟探検とかよりかも先にまずここの村を柵で囲って、松明もいっぱい今なら作れるので、ちょっと柵作りに向かおうと思います。ああよかった、生き出てくれて。ちょっと柵を作るのも、ちょっと白樺で作るのが好きなので、ちょっとここら辺でちょっとたくさん木を集めようと思います。よし、今がちょうど半分ぐらい囲ったと思うんですけど、あれでも結構柵100個ぐらい使ったので、もう100個ぐらい必要かな。ちょっとここからは木を全力で集めようと思うので、ちょっと早送りになるかもです。どうかな、足りるかな、あ、でも、あ、こんな集まったんだもん、ちょっとこんだけあれば足りるかな、木材にして棒も何個か作っ、いや、まだだな、もっとだな、これで足りるかな？ 120。ちょっともうちょっと作っていこ
こうかな。これで足りるかな。結構あそこなんか段差が結構激しかったんで、ちょっと土も持って、なんだ、なってそうか。これで足りてくれたらいいんだけど。もうちょっと、でも本当起きたばっかりで、全然頭働いてないんですけど、起きてすぐ、コメントを見させていただいて、これはちょっともう、今すぐにでも救助しなければと思い、ちょやり始めたので、なんだっけ、あ、そうそう、サクサクサク。70、80くらいがあるから、足りるかな。そうなんですよ、結構本当に段差が激しい感じの村なんで、ここも一応やっといた方がいいかここも一応。あー、ここちょっと難しいなー。あ、土使えないか。こういう感じで、土は最初にちょっと整地した時にすごいいっぱい手に入ったんで、とあんまり柵ないから、ちょっと最短ルートでトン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 。このちょっとまっすぐでいいか。でもね、あそこかっこいいわ。確か最後だった気がする。本当に結構段差の激しい。あ、消えちゃった。まあいいや。で、とっとっと。ああ。結構向こうの方は、おお、びっくりした ちょっとごめんなさい、いいかな。ああ、お、れまで確かやったよね。あららららら、このところにかぼちゃが、初かぼちゃゲット。それまでやらなかったっけ。もうこんだけ？足りる？スケルトンの音がする。あ、いけるね、足りる足りる。あ、よかったよかった。これで、ね、村人さんたちを守ってあげられる。本当ごめんね。今度からはちゃんと守ってあげるから、僕が君を守ってあげるから。もう現実じゃ絶対言わないような セリフをね、ちょっとゲームの中ぐらいでは。普段がポンコツすぎるんでそんなこと言えないんですけど、ちょっとせめてね、ゲームの中ぐらい。よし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 。あ、これちょっとここもあった方がいいか。こけたちゃうか。よし、これでなんとか一通り回ったか。あ、ちょうど夜が来るから、松明をちょっと暗い中でやっていこうかな。ちょっと棒を作って、この間前回取った石炭使って、めっちゃ見てきてる。ああ、
ちょっと溺れてた子かな。ごめんね、本当に。ごめんなさい。これからちゃんと守るからね。よしよし。いい感じで暗くなってきたんで、ちょっとこっからは全力で松明を置いていこうかな。何ブロックだろう、これ。じゃあちょっとここら辺からちょっと村全体が明るくなるくらいには。やばい、ちょっと待って、お外にいる人がいる。ちょっと待って、一回ちょっとベッドをお借りして朝にしとこう。ちょっと暗いままの方が松明を吹きやすいかなと思ったんですけど。マジマジマジ、待って、ダメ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 ダ
ゲート作るの忘れてる。これで入れないよね。ちょっと待ってね。あ、なんだっけ、何し、あ、そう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 。ちょっと何個かゲート作って。あ、やべ、何作業で作っちゃったんだ。間違えちゃったよ。ちょっとでもこれ白に白のゲートじゃ分かりにくいから、ちょっとあそこからちょっと木を取ってきて、分かりやすい色でゲートを作ろう。ちょっと木を集めて、これでゲートを作ろうかな。これが分かりやすいもんね。一回閉じて、で、4方向に一回作ればいいかな。もう一個、もう一個、もう一個。ちょっと待って、これ足りてないのか。結構使うんだな。ちょっともう一本だけ木を作る。で、よしよしよし、ちょっとこれでゲートを4方向に作って、松明を置いて、せっかく帰ってきそうだったね。はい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 は
です。これボーカル出てなかったの？あ、ボーカル出てなかったのか。なんだ。ちょっとよ。何の音今。ちょっと4方向にゲートを置いて、今回は終わりにしようかな。どうしようかな。ここでいいか。ここにちょっとゲートを置いて、ここら辺かな、真ん中。なんかめっちゃお腹グーってなった。 別にお腹空いてるわけじゃないんだけどな。これからここら辺にゲートをつけて、あと2方向、ちょっとお水のとこだけど、この辺りでいいかな。ここにもゲート、あと1個、よし。この辺りがいいかな。これか。じゃあもう1個ここにつけちゃおうかな。よし。じゃあ今回はこんな感じで終わりにしようかな。では、ご視聴いただいた方ありがとうございました。